げ急げ。巨星隊だった。ナイスジョークだ。まさに大団円ってやつだ。ハロー、捕まれ。救援の要請をブラックキャットがしたのさ。しかも最高のタイミングだ。なあスパイリー、キャプテンアメリカのサインをもらってくれよ。いいだろう。何を言い出すんだ。パニッシャー、スリーカードでも揃ったのか。とんでもない。今回だけでも仲間になれてよかったな、スパイリー。悪いね、世界を救うのに忙しくてさ。だけどトランプで君らに勝つのは簡単さ。君のスパイダーセンスは役に立たないがな。ヘラズ口を叩くのはデアデビルか。一晩中俺のカードを見てたやつが。君のカードなんて見る価値もないね。君のコケ落としはバレバレなんだ。の、わかったわかった。楽しくクリーンな勝負と行こう。誰がこいつを呼んだんだよ。いいから静かにしてくれないか。そうピリピリしないでさ。俺は燃えてるぜ。ファイヤー。そのまま待て。タイムだ。これだけガン組揃えてかかってもスパイダーマンを倒せなかったのか。私のせいじゃないな。ドクホークの計画がひどかったのせい。強制体をコントロールできないことなど誰もが知っている。ちょっと待てよ、俺はライノだぜ。お前はスコーピオンで、奴はオクトパス、ミステリーは誰だ。そうかい、スリーカードでもできたかい。ああそうだそうだ、ビンゴは俺だ。はあ、はあ、自分たちが頭がいいとでも思ったんだろうが、俺の勝ちだ。はあ、はあ、誰があんたの親父のドクゴックだって。はあ、はあ、はあ、勝ちは俺のもんだ。お前はいつも俺を笑うけどな、今泣いてるのは誰だよ。はははは。待て待て、間違えちまった。